ビアショットガン30 Minute Light IPA。こちらのビールはですね、デラウェア州で作られているビールで、タイプとしてはライト IPA になります。アルコール度数が 4% です。作っているのが、ドッグフィッシュヘッド、クラフトブリュワリーさんでございます。おそらくなんですけど、デラウェア州で作られているビールは、このドッグフィッシュヘッドさんが作っているビールしか僕は多分飲んだことがないと思います。こちらのビールはですね、以前にレビュー動画を出しておりますので、もしですね、こちらのビールについて詳しく知りたい方はそちらの動画をご覧ください。概要欄にリンクを貼っておきます。